キムガシさんだけど、その確かにキムガシさんだけど、キムガシさんだけど、キムガシさんは一度でこの組み合わせをやって、すごいもうな後半もうダメだと思う。ダメだと思ってます。ダメだと思ってます。ダメだと思ってます。面白そうだな、この組み合わせ。これはね、これ、これ、ナナさん。同キャラなんだけど、どっちかが理不尽。これすいません。どっちかが理不尽。結構、2作ね。ただ俺、リュウはもう相当、本当にサガットとやったよ、当時。いや、俺も相当。新宿サガットしかいなかったな。サガットとゴーキしかいなかったな。確かに。リュウがいなかったな。風俗にゴーキさんなかったよね。ゴーキは行ったね。ゴーキだって、まだ勝負なるもん。ああ、飛んじゃった。あれ、竜の波動って高いんだっけ。70とかで。うわ、来たー。うわ、やるかと思ったー。最後に。うわ最後にしよう。これ無理だな。これ無理だわ。これフード竜ちょっとね、時間経ちすぎた。飛んじゃう、飛んじゃう。これじゃあ2先ね。このやられ方して2先アピール。ちょっときついな。なんか足遅くなってねこのキャラ。すごい。その時やりましたねこんな。お、うまい。うまい。はい、アパカ。うまい。え、ってか何この人2位。2位の使い方熟知してるんだけど。あ、待って。うわ、出ちゃった。マジで先行入力。俺パナス振らないだろ。強勝利でセビケンができるんじゃないですか。あ、うまい。かぶる。なるほど、入っていく。あ、おお、勝負感で飯食う感じ、ね、勝負感で飯食う感じ、ね、全然あるね。見ても相手、白子っすよ。ないよ。はずの子でも意外とうまいな。うまいっすよ。もっと弱いと思ってたもん。全然強いっすよ。そうじゃね、メインキャラですからこれ。うわ、適当じゃん。適当プレイじゃん。てか、すげえな、捨て牌の減りが。140っすからね。うん。てか、アパカの先端マジ減らねえな。そうなんだよ。うん、アパカの先端は60だったかな。60だか80、どっちか。あ、いた。うっ、これ。まずい、危ない、美味しい、かき換え、お、出た、あ、マジで、ね、安い、安いか、これ、だいぶ知らない、安いな、だいぶ知らない、メイロン使いみたいな感じになってる、あ、ごめんね、あ、やったー、あー、今のは、差し合いうまい、差し合いうまい、いやいや、差し合いだから、差し合いで勝ってる、まあ、あるっちゃあるっぽいな。あれを使うわ。あれを使う。懐かしの。うん、あ、やばい。君にこれが対応できるかな。待ちなさいよ。あ、あ、え、え。うわ、早い。安い。減らねえ。ほら。減る。減る。ふう、面白い。あの当たり方でプラスだからね。あ、全ヒット今もうマイナス3のというところだもんね。許して行くしかない。どなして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 勝ち回りで勝てないかってそこで勝負してもどなして。でも竜の大勝利も160減るからね。確かに行きなくはないよね。入りました。ローがね、竜は本当無理なんだよね。マジきつい。あ、立ち直してる。安い。その後重視。うまい、うまい、うまい。2位の使い方がうまいわ。いや、2位の鬼っすよ。スト4の2位だったら俺より全然うまいよ。ね。うん、逃げないんだけど。ていうか、ストフォーサガット慣れまくってんだけど。やばいね。こいつ、この感覚で今もサガット使ってたら、お前絶対勝てねえよ。やばいやばい。バンってきてほらほら勝った勝った。さすがに。じゃあ、数の子サガットと俺の号機やってみよう。ストフォー号機、ストフォー号機。エディション系に。なんだよ、これ。いや、俺、ボンにかけるわ。同じ世界、これ生きてたのか、これ、俺。同じ世界よく生きてたね。よく俺これでこういう食べてましたよ。キャラ変えないでやってたね。
タイガー兄がマジで強い。そうだね、タイガー兄がマジやばい。やばいね、バンバンって立ち方してるのに相手有利やばい。最速でコパンってくるんです。いや、コパンじゃなくても別に壊しでもこっち全然速いから。どんな意味なんだろう。ちょっと待って、でも豪気はやっぱ遠大系と百鬼投げ仕込みが超強いんだよな。確か置き攻めで百鬼投げを爆捨てを枯れるんだよな、中盤立つの。隙のなさはやばい。もう倒れた。てかストフォーって16キャラだっけ。8ハードしてたんだけど。あ、そんないましたっけ。16ぐらいなかった。あいって、やべ、これちげえ。安いね。はい、これはしまう。ちょっと待って待って待って、わかんない、ちょっとわかんない。2先、これは2先。これはね、ちょっと思い出すんで、ちょっとだけ時間かかる。あー、マジか。キャッキーでしょ。キュッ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 。はぁ、はい、うわ、あべ、あーちょっとあれやんないか。やってな、ちょっと待って。これ見えない。うわ。自分がコマンド分からなかった。いや、つらい。やってたろ。あ、違うでしょ。ウルトラ。うわ、全然ウルコ。なんでこいつよ。いや、はい、埋めておく。舞台側に良いじゃねえか。あってから無敵にしろよ。あ、待って待って、タイトル来た。来たよこれ、ハマるこれ。おっと、やってね、やってね、やってね。あー、ぬるい。いや、きつい。はい、きつい、これ言ってだ。言ったじゃん。はいはいはい。あっさりは、そんな浅いアパカで勝てるの。見たきだから。アジアリーグのボンの豪気をボンの豪気だと思うんじゃないよ。そうだな、カシラはカスだったんだけど。カシラ今度だいぶ長なったんだけど、シェンに 7-0 だった頃の豪気とはわけが違うぞ。これに乗ってれば 7-0 なんて避けられてたんだよ。ゲンってスーパーと強いのかな。スーパーっていない。あれ、いいから。あ、いや、弱いですよ、確か。いいから、弱かったはず。いいから、コンボがちゃんと繋がれると。はい。うわー、近すぎ。安い。安い。まあ、いいでしょう。うわ、うわ、安い。めくりそう。マジか。待てない。しゃ、来た。おお。そんなの。はいはいはい。まだ、ん？なぜ受け身だったの。死を待ってくれ。死を待ってくれ。これ普通に勝っちゃうわ。いや、そりゃそうだ。いや、残念。まあ、超本気でいきます。残念だった。最強技が足んない。あ、ダメ。背中投げね、背中投げ。もうピュール。お、なんか一人に下風じゃん。あべ、あ、バカなくなる。うわ、ビビっちゃった。西なし。おー、来た。おー、頼むわ、ほんま。死んだぞ、たぶん。ほんま頼むわ、ほんま頼むわ。浅かった。うるこてる。まあまあまあ、これはやっぱさすがに勝っちゃうのか。もうこんなもんですよ。いや、いいキャラだな、この豪気も。楽しいキャラだな。いや、俺もなんかな、ストフォーサガットになんか対抗できるキャラちょっと探そうかな。いない、いないもん、そもそも。